相手に不足はありません。危ないですよ。選ばれし者の力見せてやろう。己の強量さを悔やむがいい。運命に抗いし者の末路、とくと思い知れ。コメット君、気をつけてください。ならば差し上げましょう。死を恐れるな。我々の未来を勝ち取るのだ。屈服させてやる。ぬるい手を使っても無駄ですよ。やる気になっていいんですか。私知ってるんですよ、あなたの気に。この程度ですか。たかが知れてますね。あなたが悪いんですよ。それ。来ませんよ。審判。集中しろ。私がやります。この程度か。東方の王ってご存知です。貴様。座教だ。存分に楽しめ。命取りになるぞ。私たち甘く見られてるんですか。どうだ。なら仕方ないですね。それ長話はもうおしまい。貴様の程度か。貴様、あなたに最新が来る時が来る。続けましょう。あなたの動き全部見くなめてくんで。貴様、この程度か。危険です。下がっていてください。消えます。高顔無知な輩ですわね。いっぱい土地泥の中にぶち込んで差し上げますわ。やります。お見事。やります。小賢しい真似は通じなくて。どいてください。危ないですわ。思い知れ。お見事です。やりますわ。やりますわ。私は負けるなんて。まだ旅は、これもまた必要な過程なのです。気合を入れて終わらせましょう。世に歯向かうつもりか。貴様らの主の御前で神戸を垂れ、ひざまずくがよい。褒めてやろう。仕方ないですね。総統に代わり、私が裁きを下します。後悔しないといいですね。ここからもっともっと驚かせてあげますね。ぬるい手を使っても無駄ですよ。隙だらけです。大体わかりましたわ。秋風に舞う落ち葉のごとく散りなさい。勝負をかけろ。やります。お見事。来ませんよ。褒めてやろう。はっ、東方の鬼ってご存知です。褒めてやろう。座教だ。気が利かぬな。存分に楽しめ。光栄に思え。ご加護がありますように。私たちよ、甘く見られてるんですか。どいてください。審判、危ないですよ。終わってない。もう終わりか。あっけないものだな。何時の価値を見せよう。選ばれし者の力見せてやろう。罪ある者よ、震えおののけ。裁きの時間だ。コメット君、どいてください。危ないですよ。あなたでは扉を開くことはできません。みんなお手伝いお願い。やめろ。自分の心は
これまでの対価を支払っていただきます。もう逃げられませんので、あしからず。私たち甘く見られてるんですか？これは結構効くんじゃないですか？ないです。時が来た。面白いです。お見事やりますわね。あなたの動き全部見えてる。なんだと。お茶が冷めてしまいますわ。ブーム、無知、無毒。お相手する価値すら感じませんわ。もうなど。やるではないか。すみません。その殻潰してやろう。己の強力さを悔やむがいい。こらえてみよ。お見事。程度か。やるな。お貴様。小賢しい真似は通じなくてよ。なんだと。消える。やりますわね。もう終わりか。あっけないものだな。後悔しないといいですね。座標だ。存分に楽しめ。運命に抗いし者の末路、とくと思い知れ。聞きませんよ。創造主に代わり、私が裁きを下します。ぬるい手を使っても無駄ですよ。やる気になっていいんですか？私知ってるんですよ、あなたの気に。この程度ですか？あなたが悪いんですよ。私が可愛くしてあげるわ。あんたの服リメイクしてあげるわ。やります。幸福を授けましょう。受けてみなさい。普通を楽しむ。感情を味わえる最後の感覚だろうからな。私に聞こえます。復讐を望む皆の声が。当人の鬼ってご存知です。まだ浄化の炎よ。つまらん。終わってない。そこ貴様、実に愚かなものだ。まだ来たかせよ。私たちに力を。この程度かと気に。甘く見られてるんですか？はい、そこ。これでどうだ。お見事やりますわ。あなたの動き全部見えていますよ。一刻で終わらせましょう。秋風に舞う落ち葉のごとく散りなさい。やな。お見事。これでもやります。一緒に行きます。お見事やります。精神ということかしら。面目ございません。始めようか。後悔しないといいですね。世に歯向かうつもりか。貴様らの主の御前で神戸を垂れひざまずくがよい。なら仕方ないですね。いや、まだ二次元だ。ここからもっともっと驚かせてあげますね。甘く見られてるんですか？乱れてです。
大体わかりましたわ。いっぱい土地、泥の中にぶち込んで差し上げますわ。なんだ、皆の敵を撃つのでは。私の槍は決して折れてる。真実の光に従う。小ざかしい真似は通じなくて。バカにして、全部切り刻んじゃうから。どいてください、危ないです。あれふっ、貴様、最後まで行きます。光栄に思え。この程度か。そこ、どう、新型のメンタル能力でご存知です。この程度か。光栄の地の役割です。大量生後も甚だしい相手でしたわね。